恥なまねよ。たぎってきたぞ。かの者の剣となれ。かの者の傷を癒すたまえ。かの者の傷を癒すたまえ。かの者を守る盾となれ。
敵を撃て。旋風よ、切り裂け。旋風よ、切り裂け。かの者を守る盾となれ。かの者の傷を癒したまえ。どうやらここまでのようじゃな。遅かったか。アーロン先生、しっかりして先生。ほう、シェリーか。姫に見とってもらえるならわし。何を言うの先生。わしのことはもういい。それより早くカルザスへ戻るのじゃ。帝国は強い。キースと共にできる限り城の守りを固め迎え撃つのじゃ。
はい。疲れたわい。先生。姫様、冷たいようですが、ここはもう帝国の手に落ちたも同然です。アーロン殿のおっしゃる通り。でも、キース、今から守りを固めたところで、たかが知れているわ。とても帝国の四天王やエルヴィンに勝てるとは思えないわ。諦めてはなりません。それでは何のためにアーロン殿が戦われたのか。そうね。キースの言う通りだわ。今からでも、エルヴィン、平和平和と言いながら、自分たちに従わない相手を潰していく帝国のやり方を、私は絶対に認めない。勝負しなさい。カルザス城で待ってるわ。エルウィン、心配するなヘイン。互いに傷つけ合うことになるとは覚悟していたさ。だが、これから生まれてくる子供たちにまで、こんな思いをさせたくない。そろそろカルザスへ参るとしよう。守りを固められると、甲状戦は難しくなる。そうだな。ここは急ぐとしよう。カルザスを落とせば、我々に手向かう勢力も一気に半減する。そうなれば、大陸統一も目前だ。我が魔力、堪能していただけたかな？ついにカルザス城へたどり着くエルウィンと帝国軍の一団はカルザスに対して全面攻勢に出ることになる。対する光の軍勢は城にこもり一貫して防戦の態勢を見せていた。ここで決定的な打撃を与えれば光の末裔は壊滅寸前となる。だがこの甲状戦には魔剣の解放のための鍵を得るというもう一つの目的も隠されていた。